皆さんこんにちは。こんにちこんにちは。は。すごいたくさん人が集まって嬉しいですね。ありがとうございます。今から30分ぐらいアイリッシュ音楽を演奏させてもらいます。バードアイリッシュセッションと言います。よろしくお願いします。One, two. One, two, three, four.
ありがとうございます。ありがとうございます。助かるわ。すげえ助かるわ。ちょっとなんか寒くなってきたからだんだんみんなちょっとこう肩が確かになってちょっと